はい、皆さんこんにちは。頑固やじです。台風通過中のところお見舞い申し上げます。そして終戦記念日謹んでお祈り申し上げます。というところでフライドオニオン、今日は麺ではなくご飯物でいこうと思います。よろしくお願いします。もじおです。もじおを一つかみ。背脂。360cc のお水。そう見したんだ。チャーシューの煮汁。36cc。
緩めのとろみをつけます。これはコーンスターチです。ロウリュご飯。かいわれ大根、紅しょうが、完成です。いただきます。なんか久しぶりの天津飯。うん、美味しい。砂糖何も入れてないんですけどね、甘く感じます。ロウリュ玄米との相性も抜群ですね。その分台所はくちゃくちゃですけどね。でもね、最初は春日井市直撃だと思ってたんですよ。愛知県ね。ちょっとそれて関西大変だと思います。なんせお盆の真っ最中ですもんね。もう3年4年我慢してきてやっとというところでこの台風ですよね。心配です。こちらの方にはまだ影響的にはないです。わかめスープ。はいはいはい。
こういうポカもやるんですよね。フライドオニオンで何食べようかって言ってたの。かけます。フライドオニオン。たっぷり。あ、このザクザク感。あ、いいですね。たくあんっつうのもいいでしょ。片栗粉のね、硬いあんも硬めのあんも好きなんですよ。本当はこれ実を言うと天ぷらとか唐揚げ用に買ってきたんですよ。でもこの暑さが続く中、なかなかでもね、こういう単純なものが美味しく感じます。いや、単純っつってもね、油の代わりに背脂使ってるわけですからね、コクはありますよ。このおじさんが黙々と食ってるところ
このフライドオニオンがいいわ。このザクザク感がね、美味しいです。美味しかった。ごちそうさまでした。うまいが一番。美味しかったです。またお盆休みね、楽しみにして見えた方、残念です。気をつけてお帰りください。また今台風が接近している関西地方、大阪、京都も入るのかな。で鳥取の方へ抜けるでしょ。その右回り、左回りか、左回りだもんで、台風の右側にあるところも注意しないといけませんね。それに連なる雲、東北の方まで大雨がいっちゃうんじゃなかろうか。はい、心配しながら天津飯美味しくいただきました。ご視聴ありがとうございました。